べ物が喉に詰まったら。どうもウィルさん。やあトラッキー。おお、トミーじゃないか。ちょうどよかった。ロズベリーを一つどうだい。トラッキーがくれたんだ。新鮮で美味しいよ。はん、うん、ウィルさん大丈夫？大丈夫だ。運が良かった。ルーシー見てろよ。すごいだろ。はあ、私もやる。お次はこれだ。それ。私もできるもん。ほらね。お兄ちゃん全部食べちゃうなんてひどい。ルーシー、チョコ一個ちょうだいよ。さっきはごめん、1個だけな。やだ、え、絶対あげないもん。1個だけお願いね。本当に1個だけだよ。いただき。お兄ちゃん。返してよ。あー、よかった。これ食べるか。いらないってば。二人ともピザ食べる？食べる。ちょっと一気に2枚食べるの？ずるい。じゃあルーシーもこうすればいいじゃん。最後の1枚もーらい。どうしたの？お兄ちゃんが私の分のピザ全部食べちゃったの。ピーター。ああ、実はそのルーシー、おいしい？まあまあ、僕もアイス食べたいよ。ダメ、ルーシーのピザ食べたでしょ。ちゅ、キャンディはいかが？うん、オープン記念よ。よかったらどうぞ。おいしい。私もください。僕ももちろん。どうぞ。うわ、キャンディだ。欲しい欲しい。まったく。もはい、好きなのどうぞ。ありがとうございます。あら。僕にも一つちょうだい。私も。あ、どうしましょう。あと一つしか残ってないのよ。そんな。もらったぜ。お兄ちゃん。ピーター、ルーシー。お、おいで。お兄ちゃん、どうしたんだろう。いやー、今度は逃がさないよ。悪いけど僕がいただくよ。捕まえた。お兄ちゃん。ピーター、一体どうしたの？キャンディーが喉に引っかかっちゃったの。大変だ。頑張るんだ。大丈夫？ありがとうございます。よかったわね。もう心配いらないわ。ありがとう、アンバー。たまたま近くにいて本当に良かったよ。危なかったぞ。これからは気をつけます。ピーター、食べ物が喉に詰まるととても危険なの。息ができなくなっちゃうのよ。寝っ転がって食べ物を食べるのはやめましょう。椅子に座って体はまっすぐにしましょう。歩きながら食べ物を食べたり、食べながらおしゃべりをするのもやめましょう。食べ物が喉に詰まってしまいます。もし食べ物が喉に詰まって息ができなくなったら、近くにいる人にすぐに伝えましょう。約束を守れば危険な目に遭うことはないわ。うん、ちゃんと守るよ。私も。私のキャンディ。ルーシー、僕にも一個ちょうだいね。ダメ、歩きながら食べちゃダメってアンパーに言われたでしょ。もう忘れたの？じゃあ帰ったらくれるの？やだ、あげない。
ルーシー、一個でいいからさ、ね、お願い。スクールバスの安全ルール。止まってボードはまだかな。子供たちが出てきちゃう。ま、ケビンとダグが来た。やあスクールビー。お待たせスクールビー。そんなに待ってないよ。僕窓際がいい。僕が座る。二人ともバスの中でちゃんと座らずにふざけてたら危ないよ。今度は何作ってるのジン。スクールビーに頼まれて止まってボードを作ったの。じゃじゃーん。わ、止まってボードって何。これは子供たちが安全にバスから乗り降りできるようにするための装置よ。ま、今何時。これをスクールビーに届けなきゃ、うん、僕が届けるよジン。パトロールに行くところなんだ。ありがとうポリー。スクールビーきっととっても喜ぶわ。そうだね。もっと早く走ってよスクールビー。ねえアクセル踏んでってば。二人ともやめてよ。窓の外に顔なんて出してたらとっても危ないんだから。スクールビーの言う通りよ。はい。二人ともなんでバスの中でじっと座ってられないの。一体どうしちゃったの。うるさいな。分かったよ。落ち着いてよ。運転に集中できないよ。席に戻ってくれるジェニー。はいスクールビー。あれケビン、これなんだ。おい触るなよ。僕のだ。テコンドーするときつける帯だよ。テコンドー。そうこうやるんだ。テコンドー。いてって。この二人ともやめてよ。スクールビーここで降ろして。おっと、了解ジェニー。スクールビーったら。うわ、みんな大丈夫だった。どいてちょうだい。あ、うわ、赤い帯だ。体育館前だよ。ケビンもここで降りるんでしょ。そうだった。僕も降りなきゃ。ちょっと待って。この二人が降りたらすっごくホッとしちゃうよ。スクールビー、また明日。うん、またね。二人とも待ってよ。どうしたのケビン。いたぞスクールビーだ。あ、ごめんね、帯が挟まったのに気づかなくて。平気。大丈夫。二人とも待って。ダメだよ待って。わけケビン、走って横断歩道へ出たりしたらダメじゃないか。危険なことなんだ。わかった。でも車が来るのが見えなかったんだ。そう、そこだよ。安全のルールが守れてないんだ。それじゃ、おさらいしてみようか。うん。バスから降りるときは、オートバイや自転車が通るかもしれないから、まず左右を確認し、ゆっくり降りること。バスから降りたら走って正面へ回り道路を渡らないこと。走ってくる車の運転手から見えなくて危ないからね。バスやバンのドアにも危険が潜んでいるってことを絶対に忘れないで。ゆったりした服やバッグ、帯なんかの飛び出している部分がドアに挟まるかもしれない。そうならないように気をつけようね。バスを待つときは歩道で待って道路には出ないこと。遊んだり大声で話したり窓から身を乗り出したりすると運転手の気が散って事故になることがある。だから静かに座って必ずシートベルトをつけること。なるほど。スクールビーごめんね。僕もごめん。今度からお行儀よくするよ。ありがとう。僕も危ないことが起こらないようもっと気をつけるよ。
そうだ、スクール B、これプレゼント。僕にプレゼント？うわぁ。ちょっとこれ羽みたいだよ。僕はバスだ、飛行機じゃない。電気の正しい使い方。どうしたのスクルビー、風邪かい？うん、違うよ、全然平気。あ、僕が先だってば。なんだよ、僕が先だよ。僕が降りる。やめて、スクールビーの具合が悪くなるでしょ。なんだって？スクールビー風邪ひいた？心配してくれてありがとう、みんな。でも大丈夫だよ。じゃあまた後でね。スクールビーすごく辛そう。僕たち悪いことしちゃったね。まったくもう。スクールビー、スクールビー、やあ、みんな。スクールビー、スクールビー、みんなで心配してたの。本当？スクールビー、今朝は本当にごめんね。本当にごめん。具合悪いなんて知らなくて。そう。君たちのせいじゃないさ。ちょっと風邪をひいただけ。休めばよくなる。でも来てくれてありがとう。スクールビー。そうだ、待って。お見舞いを持ってきたんだよ。何？任せてよ、スクールビー。君が元気になるまで看病してあげるから、安心して休んで。スクールビー、タイヤを持ち上げてくれる？いいよ。スクールビー、ゴミはどこに捨てるの？ああ、ドアのすぐ横だよ。ちょっと、くすぐったいよ。すごいホコリなんだけど。綺麗にしてやるよ、スクールビー。くすぐったいから、やめてくれよ。冷たい。何？ほら、どう？気持ちいい？ああ、ひんやりして気持ちがいいね。今日は私たちに任せて。よし、わー、着いた。あったかくて気持ちいい。本当にありがとう、みんな。どういたしまして。お大事にね、スクールビー。あった。もう腹ペコだよ。僕もだよね。やっぱり正解だった。 お菓子をたくさん持ってきたぞ。やばい。お、うわ、やっちゃったよ。ねえみんな、何か匂わない？ジョニー、何食べたんだよ。違う、僕じゃないよ。この匂いは火事よ。スクールビー、ねえ起きて。これは火事だ。ドアが開かないよ、スクールビー。みんな急いで乗るんだ。いいかい、シートベルトをしてしっかり捕まって。わかった。おや、あの煙はスクールビーのガレージじゃないか。うわ、危ない。ガッフッ。今すぐ子供たちを安全な場所へ。あ、分かった。はっ、消火開始。そうだったのか。友達を思いやるのはいいことだ。でも電気は正しく使わないとね。まずは一つのコンセントにたくさんつながないようにしよう。電流がたくさん流れてコンセントが熱くなり火事になることがある。中途半端にプラグを刺すのも危険だよ。きちんと差し込まないと電気火花が起こって、これも火事の原因になるんだ。そしてもう一つ、ケーブルを傷つけないように気をつけよう。それとコンセントには水をかけないこと。ショートが起こるとこれも火事の原因になる。わかったかい？うん、ありがとう、ロイ。あ、ごめんよ、スクールビー。
君を助けたかったんだ。気にしないでよ。おかげで風邪も治ってすっかり元気になったよ。本当？スクールビーよかったね。あれ、スクールビーの風邪が移ったみたいだね。じゃあ、今度はシンディの番だね。シンディ、看病は任せて。ああ、ありがとう。でも、大丈夫だから。ねえ、待ってよ、シンディ。食べるときに注意すること。今日の宿題はリサイクルしたもので何かを作ることよ。家にあるいらないものをリサイクルして素敵なものを作ってきてくださいね。はい。リサイクルして宇宙一かっこいいロボットを作ろう。いいね、とびっきりでかいのを作るんだ。決まり。材料を集めたら秘密基地に集合しよう。うん。家のゴミ箱は全部見たんだけどさ、これしか見つかんなかったよ。僕もさ。じゃじゃーん。ジョニー、そのお菓子どうしたの？全部僕の家から持ってきたのさ。材料がないなら空き箱を作ればいいんだよ。みんなで食べるぞ。うわあ、ジョニー天才。冷蔵庫の牛乳を忘れてた。待って、ジン。ん？どうしたの、アンバー？その牛乳ってもう古いやつでしょ？そうだっけ。賞味期限がとっくに切れてる。食べたり飲んだりする前に賞味期限を確認しなきゃ。賞味期限が切れてればお腹を壊すかもしれないわ。そうね、分かったわ。これから気をつける。さっさと全部食べて箱を空っぽにしなくちゃ。ピーター、食べる前に手を洗いなよ。大丈夫大丈夫。ピーター、僕みたいに上品に食べなきゃダメだよ。あ、プリンじゃないか。僕にもちょうだい。僕のプリンが。プリンはおやつの中で一番おいしいんだ。汚いな。もうこれ以上食べられないよ。チャールズ、簡単に諦めるなよ。大丈夫だって。チャールズの分は僕が食べるよ。僕お菓子だったらいくらでも食べられるんだから。これ美味しい。ピーター、もうお腹いっぱいなのか？何言ってるんだよ、まだ食べるって。お腹が痛い。僕ちょっとトイレに行ってくるよ。ジョニー、君は大丈夫なの？僕？僕もだんだんお腹が痛くなってきたみたいだ。これでもう大丈夫。ジョニー！ピーター、缶にロボットの足を刺して。わかった。ジョニー、缶ちょうだい。待って、すぐに用意するから。はい。ありがとう。よし、次はもう一本の足だ。ジョニー、缶をもう一本お願い。任せてよ。よいしょ。よし。すごい。これであとは頭だけだね。ジョニー、もっと箱を用意して。了解、すぐやるよ。この箱でどうかな。どうしたの、ジョニー？この牛乳、変な味がする。うわ、これ賞味期限がとっくに切れてるよ。あ、本当だ、もう1ヶ月以上切れてる。大丈夫、ジョニー？多分なんともないと思う。痛い、お腹が痛いよ。ジョニー。ジョニー、もう少し我慢してくれよ。いいよ、アンバー、出発するわよ。ジョニー、もう大丈夫なの？元気になったよ。ジョニーのお腹が痛くなったのは傷んだ牛乳のせいよ。そうなの？そうよ。何に気をつけたらいいか説明するからよく聞いてね。何かを食べたり飲んだりするときは賞味期限を確認すること。
変な匂いや味がした場合は絶対に食べないようにしてね。床に落ちたものも食べちゃダメ。汚い手で食べるのもお腹を壊す原因になるわ。何かを食べる前には忘れずに手を洗う習慣をつけてね。食べ過ぎてもお腹を壊しちゃうことがあるから気をつけること。わかったよアンバー。そうだ、そういえばあのロボットはどうなったの？それはね、うわー、僕たちのがクラスで一番だ。当然さ、3人で力を合わせたんだもん。ジョニーがたくさん食べてくれたおかげだよ。